ロッテ福浦の2000本安打記念樹ゆく。こちらロッテ公式 X 強風で倒木しました。なんか不吉やな。神様も認めてないのか。草神もお怒りになられておる。もうそのまま一生撤去しとけよ。福浦好きやったからあんまり言いたくないが面白すぎる。福浦は生えてたらあかんのやな。一郎の音だったからあんまり目立たないけど結構すごい成績残してるよな。山川、なんかすまんな。やっぱり風当たりは強かったんやな。まだ倒れるような巨木になってないやろ。根っこが死んじゃってるからね、仕方ないね。翌年もやったのほんまに景色悪かった。達成まであんなに時間かかったのに倒れるのはあっという間か。引退試合ってあったんだっけ。単打ばかりで稼いだ2000本安打なんて大した価値ない。福浦2000本打ったことはすごいし、好きな打者だったんだけど、晩年はさすがにってイメージが強く残ってしまったな。福浦の身代わりに倒れてくれたんや。ご視聴ありがとうございました。